節約ご飯28、業スーのニラと厚揚げのニンニク醤油炒め。本日も業務スーパーの材料を使って料理をしていきます。卵を2個溶きます。フライパンを熱したらごま油を入れて卵を炒めていきます。ある程度炒めたら厚揚げを入れて焦げ目がつくまで炒めていきましょう。その後にニラを入れます。ニラを入れた後にニンニク大さじ1を入れて、それから醤油を全体に振りかけて完成です。いただきます。ごちそうさまでした。